カパエル和代さん、ボイ、URL。
昔この辺りに電子姫というその若者に住んでいたある時にバイオリンを弾いてみて、いないですよ。高アットタカさん、こんばんはです。こんばんは、びっくりした。こんばんは。びっくりした。今恐怖マックスなんで怖い怖い。まだ先も出たっぽい。空気変わった。すごい。ここにもいっぱい。
原子の滝。やば、囲まれてる。美術品だと怖い、すごい怖いなここ。森はちょっと危険、危ない。話し声聞こえる。危な、つまずいた。よかった。あんなにやったんだった、初めて。どうして石の隙間か。
い、すごいよここ。行き止まり。暑い。ヘルメットが異様に怖い。なんでヘルメット置いてんの。キーパーキーパー。うわ、何これ。やめてよ。キーパーキーパー。なんかあったのかな。
この辺で終わります。ありがとうございました。